自分の好みをストレートに表現することなんて滅多にないリネットが、今回は早い者勝ちだなんて。君のおかげで変わったのかな。それとも君が作ってくれた料理が本当に美味しすぎるだけかもね。次にフォンテーヌで会ったら、他の弟や妹たちにもお手並みを披露してもらえるかな。大料理人さん。よし、じゃあ早めに予約しておかなきゃね。お箸がやっとまともに使えるようになった。うん、リネとリネットは手先が器用だから、リーユエに来てからすぐに慣れたんだけど、僕は最近やっとうまく使えるようになって。そういえばリーユエにはお茶碗やお箸を使った技術もあった。マジックの助手を務めるにはこういう練習も欠かせないよね。エネルギー補充型消化モードオン。うん、普段は体型を保つために私もお兄ちゃんもあまり食べないようにしてるの。マナーを考えて食卓でも控えめにしてる。でもたまには家族の前で好き勝手するのも悪くない。もしお兄ちゃんとフレミネが譲り合うのを待ってたら料理はとっくに冷めてた。